なんでしょう。でも疲れちゃうでしょ。どうしたの？ちゃんと毛布かけて寝て。いらんよ。いつまでそこにいるの？冷えないの？寒くないの？かわいいね。強制休児です。疲れてパタッと死んじゃうよ。少しお休みしたらまた夜行けばいいでしょ。ね、お休みしよう。がんこちゃん来たいの？平気なの？平気なの？ももちゃん、あら、いやいやいや、かわいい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 。こんにちは。女の子ちゃんですか？あら、何ちゃんですか？あ、ルルちゃん。あら、何歳ですか？はい、そんなに大きいの？あー、かわいい、かわいい。あー、ルルちゃん、ルルちゃん、ありがとう。ルルちゃん、ルルちゃん、ルルちゃん、ルルちゃん。あ、ダメ。ルルちゃん行っちゃう。あら、行っちゃう。ルルちゃんごめんね。なんかワンちゃんのお友達がたくさんいるんですよ。あ、ごめんね。ごめんね。もうちょっと若かったらね、遊べたんだけど。ごめんね。ありがとう。ももちゃん塩だね、塩対応。ありがとうございます。もうワンちゃん大好きなのに。でも似てないですもんね。何気に似てはいないんだけど。いやー、かわいい子ちゃん。ごめんね。あ、すごい興味を示してくれてますね。あ、正面から撮ると嬉しい。ねえ、ももちゃんね、ちょっと気悪くなければね、絶好調だったら舐めちゃうのね。20歳と6歳。あ、なんかルルちゃん落ち着いてきた感じ。慣れてきた感じ。ももちゃんよかったね。ありがとう。なんかね、カメラ目線がすごく上手。ねえ。微妙な距離を置いている。同じ格好して。優しいね。優しい。いや、飲もうか。お水飲もうね。なんで一度断るの？ねえ、猫じゃないし。
が消えたとかじゃない。おーってしてんの3分にゃんってかわいいピジョンフリーゼのルルちゃんです。